東京に到着です。お忘れ物、落とし物にご注意ください。10番線は品川駅です。発車までしばらくお待ちください。この列車は新橋、品川、川崎、横浜、戸塚、大船、藤沢の順に停車します。Hati kita berkata